ん私の誕生日？なに、このおじさんにそんなの気にしなくていいよ。でも、ありがとう。ちょっと嬉しい。にゃい。私の誕生日？なに、このおじさんにそんなの気にしなくていいよ。でも、ありがとう。ちょっと嬉しい。にゃい。